ッキーカラーズです。はい、タワーボーイズなんですけども、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ということで今からね、すっごいライブ見せていただいて、いやでも今すごかったですよ。そうね、でも最後東京ボーイズって言ってたけど、ラッキーカラーズね、タワーボーイズですからね、本当は。僕らタワーボーイズですから。はい。ちっちゃいちゃってますね。まあどんでここでちょっと自己紹介軽くやらせてください。はい、タワーボーイズのリーダーの樋口優太です。お願いします。はい、タワーボーイズのメンバーの山崎大輝です。よろしくお願いします。育之助です。お願いします。皆さん201に、サマーフェスに東京タワー楽しんでますか？楽しんでるかい？楽しんでますか？はい。僕たちタワーボーイズはエンターテインメントでこの東京タワーをさらに盛り上げようということで結成された応援団です。はい。今3組のグループがライブをしてくれましたが、どうでしたか？いや、すごかったですね。迫力がすごいですね。じゃあちょっとどうせなら、今まあ終わったばっかりだと思うんですけど、1人ずつステージ上に代表して1人ずつ上がっていただきますか。じゃあじゃあラッキーカラーズからでいいかな。ラッキーカラーズの代表の方どうぞ。まだちょっとあれだからちょっと今もう大丈夫かな。どうぞどうぞ。どうぞ。お疲れ様です。おめでとう。何も聞いてないんですけど。いや、なんかとりあえずすごかったですね、ライブ。もう本当に素敵でした。そんな感じでいいですね。もう本当にもうずっと沖縄でいろんなイベントもやっていただいたんですけど、もう本当に東京の方のノリ最高です。そうですね、すごい来てくれはってますもんね。もう本当にありがとうございます。もう皆さんもラッキーカラーズ全員感動していました。ありがとうございます。今回が初上京という初上京ライブということで、はい、初東京でのラッキーカラーズのイベントです。すごいですね。すごいですね、東京タワーで。はい、もう本当に素敵。こんな綺麗な場所でイベントができるって。ラッキーカラーズってあれなんですか、一人一人カラーが決まってるんですか？はい、ラッキーカラーズ5人は風水で占った色なんですよ。私が好きな色じゃなく、本当に私のラッキーカラーなんですよ。なのにハプニングとかあるんですよ。なるほど。さっき靴吹っ飛んでましたもんね。でも皆さん返してくれてありがとうございました。もう家に持って帰ったら困りますね。そうですね。ラッキーカラーズはですね、明日赤坂サカスで12時からまたやるんですか、ライブを。はい。そちらの方もぜひ皆さん足をお運びください。